皆さんこんばんは。札幌サウンドストリーム TV 第18回目の放送がスタートしました。10月ももう後半ですね。だいぶ寒くなってきてますけれども、風邪などひいていないでしょうか。今日も楽しく番組を進めてまいります。どうぞお楽しみください。この番組、札幌サウンドストリーム TV は、美容室 R628、音楽教室メリフラウズサウンド、花とカラーのアトリエ、フローレアールの共同制作です。また、番組内で使用している楽曲はすべて、メリフラウズサウンド制作のオリジナルです。北海道から癒しをお届けする、音楽とビューティーがテーマの番組、ごゆっくりとお楽しみください。 Twitter や Facebook からのソーシャルストリームでの投稿もお待ちしています。続いてこちらのスタジオ、札幌サウンドのご紹介です。札幌の西側、緑豊かな丸山にある美容室に併設されたユーストリーム対応のスタジオです。スタジオは1階に白いグランドピアノが置かれており、吹き抜けが開放的なイベントスペースとなっています。また2階はイベントスペースのほか、レンタルスペースとしても開放しており、個人の小規模な配信を行うことができます。ユーストリームに必要な機材はすべて揃っていますので、どなたでも気軽に配信することが可能です。詳しくは札幌サウンドのホームページをご覧ください。
あのかぼちゃの器にお花をそのまま生けた感じなんですけれども、雑貨屋さんに行くと今時はすごくあのハロウィン の雑貨物が出ていますので、こういうもうかぼちゃ のモチーフのものに生けていただくだけで簡単にハロウィンを表現することができます。はい、そして次のお写真出てますね。使っているオレンジ系のお花、そして、ハロウィンのモチーフの、コウモリとかね、そういうものを入れておくといいと思います。本当にあのちょっと入れるだけで季節を表現することができますので、ぜひあの取り入れていただきたいというふうに思っています。今こんな感じです。バスケットにかぼちゃを入れてこんな風にあしらっただけなんですけれども、はい、でちょっと今日は秋色のキャンドルがあったのでこれを持ってきてみました。でこちらの方もちょっとセットしてこんな感じ、映ってますか？はい、でちょっと様子を見ながらね、いけていきますね。で足りないところには、いろいろものを足していくと大丈夫なのでバランスを見ながら入れていきます。本当にあの何事もそうなんですけれどもバランスって大事ですね。見ながら多かったら減らす、足りなかったら足していく、まあ、当たり前のことなんですけれどもそんな感じでやっていくといいと思います。結構これね、喋りながら生けていくのって微妙に大変だったりするんですね実を言うとあの緊張してないんでしょうなんて言われるんだけども、とんでもありません、緊張してたりします。で今日からコーナー名なんかをつけました。あのリエズガーデンなんですけど、名前どうしようかなって思った時に、あの最近あの朝よく見るのが早見もこみちさんが出ているもこずキッチン、モコズキッチンいいなと思ってそれっぽい感じにしようと思って何のひねりもなくリエズガーデンという形で、まあ今日はこんな感じでハロウィンのお花をアレンジしてみました。ちょっとキャンドルつけてみますね。はい、こんな感じで、簡単ですけれどもお花をアレンジしてみました。オレンジは人との交流を助けてくれる色でもありますし、無条件に気持ちを明るくポジティブにしてくれる色なんですね。はい、なのでこれからの寒い時期、体も温めてくれる、そして今月の末のハロウィンを楽しくしてくれるお花、ぜひ、皆さんも作って楽しんでみてください。はい、私のコーナーは以上で終了です。
ここからはビューティー北海道ナウのコーナーです。北海道の女性起業家をお招きして、いろいろなお話をお伺いしていくコーナーになっています。今日のゲストは癒し空間よもぎや代表の小澤敦子さんです。どうぞお入りください。こんばんは。お待ちしてました。本当ですか。はい、はい、お待ちしておりました、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、それでは敦子さん、簡単に自己紹介をお願いできますか。はい、私は南五条を西24丁目の方で、よもぎ蒸しという韓国エステの、小さいサロンを経営しております小澤敦子と申します。どうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、よもぎ蒸し、うん、韓国のものなんですね。そうですね。そうですか。はい、ではそれを説明してもらう前に、まずそのよもぎ蒸しとの出会いについてお伺いしてもいいですか。はい、出会いですか。はい、ですね、私自身がとても冷え性でですね、はい、先ほどリエさんも寒くなりましたのでね、温めてくださいっていうお話してましたけど、はい、体を温めることってとっても大事だっていうことに、そうですね、30代後半ぐらいから気づきまして、ついこの間ですねついこの間ですそれで、はい、札幌市内にありますよもぎ蒸しの、はい、サロンに私がお客さんとして行ってたんです。はい、で、まあ、自分の冷え性を改善しているところに、はい、その時私仕事をしていたんですけど、もちろん、はい、その会社が、営業停止になってしまいまして、私自身ある日突然無職になってしまったんですね。ああ、そんなハプニングがあったんですね。はい、で娘も抱えておりますし、シングルマザーですので、うん、どうしようって頭を抱えていた時に、はい、もともと東京にいた知り合いが、交流会、ビジネス交流会に誘ってくださってたんですよ。はい、でそれ行こうと思ってたんですけど、無職になりましたから、うん、そんなの言ってられないわって最初思ったんですけど、はい、日にちがとにかく時間もありますし、はい、もう休みどころかね、仕事がないわけですから、時間がたっぷりできちゃったんですね。そうなんです、はい、よしこれは何かのチャンスかもしれないと思って、うん、無職のくせに大きなビジネス交流会にわざわざ東京まで行ったんです、うん、一人ですごいそういうなんかこう度胸というか、はい、すごいですね。もともとそういう、こう割とこう大胆なというか、そうでもないんですけど、うん、その時には何か神が降りたかのように、はい、うん、まず行ってみようと思って、はい、そしたら誘ってくださった方が仕事で来れなくなったんですね。だから100名近くなんかいる中で、はい、私一人ぼっちですよ。知り合いもいない中、それで、はい、その交流会でたまたま近くの席に座って、はい、出会った方が東京都内で、はい、よもぎ蒸しの、サロンを、4、5店舗持っておられる女性社長さん で、はい、でとても意気投合いたしまして、はい、で私が今無職になったと、うん、こういう現状も話しまして、はい、でその後北海道はやっぱり寒いし、東京より寒いし冷え性の方も多いと思うから、はい、ぜひ敦子さん札幌でやってみたらって、私がプロデュースするからって言ってくださって、そういう気さつがあったんですね。そうなんです。それで右も左もサロン経営のノウハウもわからない中、うん、はい、その彼女に支えられて、オープンすることができたんですよね。そうですか。それは今から何年ぐらい前ですか。いえいえ、もう最近です。去年の2月にオープンしたので。はい、なるほどね。じゃあよもぎ蒸しをご存知の方もいれば、ご存知ない方もいらっしゃると思うので、はい、どういう感じなのかっていうのを写真を見ながらご説明いただきたいと思います。そうですね、写真をお願いいたします。はい、まずここはもう本当に小さな、自宅サロンなものですから、はい、自宅の1階を改装いたしまして、はい、で私自身がピンク色が大好きですので、まあ、ピンクで統一した店内になっています。ね、ちょうどこれは入り口のところですね。なんかこう扉がピンクって、それを開けるだけで、はい、うん、
心も開くというか、そうですか、リラックスできそうなイメージですね。なんか多くのサロンは、アジアンチックな、本当は茶色ってリラックスする色なんですよね。そうですね、そういうお店が多いんですけど、私はどうしてもピンクにこだわりたくて、トータル的にピンク色のサロンになりました。で次の写真が、間もなく出ると思う。あ、これですね、このように、2席よもぎ虫の台を用意してあります。で今奥の方にモデルさんが座ってますけれども、実はピンクのマントみたいなの着てますでしょ、あの中が全裸なんです。あ、そうなんだ、全部ね、全裸にマントみたいな。そうです、で、実はあの椅子にはあの真ん中に穴が開いておりまして、あ、そうです、今の写真ですね、で下に電気鍋がありまして。電気鍋なんだ。そうです、はい、あのお湯を沸かした中によもぎですとか他のハーブを乾燥させたものを入れて、蒸気をもうガンガン出します、でその蒸気を下から浴びるという形なんですよね。なるほどね、です。温まりそう。そうなんです。で、お裾から、直に温めるということで、やはり女性は婦人科系の周り、内臓の周りって血管が細いんですって、ですから冷え性が多い、男性より冷え性が多いって言われてるんですけど、婦人科系の内臓をダイレクトに温めるっていうことが全身の、冷え性改善につながると言われています、なるほど。体が温まると血行も良くなって、そうです、お肌の調子も良くなったりしますね。ツヤツヤですツヤツヤですねありがとうございます本当に、そうですか。じゃあ、よもぎ虫ももちろん、素晴らしい効果があると思うんですけれども、何やら事前にお話をしたところによると、あつこさんが美しい秘訣は他にもあるっていうふうに伺ったので、そこをお話ししていただけますか。ちょっと美しいかどうかはね、それはもう見てる方が分かってると思うので、ですね、当店で扱っている商品の中に、アンチエイジングって今、テレビでも雑誌でも話題ですけど、アンチっていうのはあくまでも老化を止めるっていうことなんですよね、ですけども私が扱っている商品は、若返りですから、バックエイジングなんです。戻っちゃうんだ。戻っちゃう、戻すんです。戻しちゃうんだ。はい、それは、さまざまな商品がありまして、スキンケア商品もありますし、あとサプリメント、で、中から細胞を若返らせる、細胞レベルで若返る。そうです、いろんなサプリメントがありまして、私自身も今までたくさん試してきました、ですけれども、これだけ自分自身の中で変化を感じたものは今までになかったんですよね、それはなぜかっていうと、細胞の中まで確実に入り込むという技術があるんですよ、私が扱ってる商品、それがアドバン、ADS 技術、今言えなかったADS 技術、そう、それは国際特許を取っている、ものでして、ですから口の中に入れたサプリメントを、胃酸から保護して分子をバラバラにせず確実に細胞に届けるという技術なものですから、それぞれこれを試された方はそれぞれの変化が生まれてきています。で、私自身何が変化したかというと、まず朝目覚めた時にすっきりです。で、私お酒好きなんですけどね、どんなに飲んだ次の日でも朝はもうすっきりしているのと、あとはお肌のこのプリプリ感ですね。触ってもいいですか。どうぞ。本当だ、なんかふわふわプリプリしてる感じがします。そうなんです。で、実は私も35を過ぎたあたりからたるみもひどかったですし。本当ですか。はい、ブルドッグでした、ここ、ほうれい線。本当ですか。写真を見せたいぐらいです。それはないんです。
か、ね、あそれはあの時々フェイスブックの方に自分で載せているんですけどね、はい、汚い頃の写真をねビフォーアフターでいや、まあ、今もね今途中なんですけどいや、まだまだ進化するんですね。じゃあはいはい。で、まあ、このたるみが消えたことと、はい、あの左目のまぶたが、はい、眼瞼下垂でかなりたるんできていて、視界が狭まっていたんですよ。あ本当ですか、はいはい、それも片鱗もないですよね今は、はい、整形であの治せるじゃないですか眼瞼下垂は、そうですね、だからそれを手術を受けようかと思っていたぐらい悩んでいたんですけど、はい、それがサプリメントで、うん、そうですね、まあ、スキンケア商品もすべてチェンジブランドチェンジして、そうです、はい、資料何かこうお持ちいただいているようなので、あよろしいですか、はい、出して、はい、ありがとうございます、はい、まあ、私の場合、はい、たるみですとかねそういうのが改善されたと言いましたけれども、はい、まあ、様々な人それぞれの結果が出てるわけですよ、ですから、まあ、たるみが、ね、改善された方もいらっしゃれば、うん、はい、本当に、なんていうんですか、こう丸かった方が、はい、こうちょっと小さくなった方もいらっしゃれば、本当にこれってどれぐらいの期間でこういう効果が出たんですか、はい、この方は多分3ヶ月ぐらいだと思います、はい、3ヶ月で、はい、劇的ですね。それでこの方なんかは1ヶ月です、はい、ちょっと写真、小さいので日付はあれですけれども、見えづらいかな、はいはい、日付が書いてあるんですけれども、はい、これ1ヶ月ですね。1ヶ月でビフォーアフター、はい、そうなんです。すごくないですか。すごいです。でこうね丸かった方もシュッとなられていて、はい、3ヶ月で、この方も1ヶ月ぐらいだと思います。1ヶ月で、はい、すごいミラクル。そうなんです、はい、なので、まあ日本は薬事法がありますので、はい、痩せるとか、うん、何々が治るとか、はい、そういうのはそれぞれ言えないんですけれども、でも皆さんそれぞれ細胞が元に戻って、うん、あの頃のように元に戻って、はい、それぞれの結果が出てるっていう形なんです。痩せるっては言えないけどシュッてなったんです。シュッてなった方もいらっしゃるしそうなんですよね、はい、ソーシャルストリームでメッセージを頂戴しています。ありがとうございます。はい、あ、りょうさんこんばんは。りょうさん、あ、りょうさんこんばんは。うお、出てるね。お二人とも素敵な雰囲気ですね。ありがとうございます。美熟女っていいね。美熟女です。でまあ、何かおごらないとそうだね、なんか美味しいものを、はい、ご馳走したいと思いますそして、あ、藤川さんもありがとうございます。来ていただいてありがとうございます。元気がないようですが気のせいでしょうか。あら、気のせいだと思います。私はとっても元気です、はい、あと何か敦子さんの方でこうお話しされたいこととか話し足りないこととかはないですか。話し足りないことですか、うん、まあ、このバックエイジングの後に、はい、まあ、これからはちょっと特に力を注いでいきたいと思っておりますので、はい、女性の願望だと思うんですよね。そうですね、うん、年を取りたくない、若返りたい、はい、うん、いつまでも綺麗でいたいっていう、うん、まあ、そういうことにご興味のある方は、はい、ぜひ お問い合わせください、はい、そうですか、はい、それでは、うん、連絡をするときはどうしたらいいでしょうね。フェイスブックページもありますけれども。そうですね、フェイスブックページの方からご連絡いただけるとありがたいです。そうですか、はい、あとそうですね、うん、連絡先もし電話番号とかって言っても構わない。あ、大丈夫です。もしよければ残りますので言っていただいて、はい、札幌011-303-1840です、はい、こちらの方は留守電の時もありますけれど必ず折り返しおかけしますので、はい、もしご興味のある方はおかけください。はい、はい、ありがとうございました、はい、なんかこう敦子さんがね、うん、今日に至るまでの、うん、そのいきなりなんかこうハプニングがあって、 そこからなんかこう美しくなってで
若返ってっていうそのストーリー、はい、なんかお話を聞いて、ああなんかそういうことだったんだって、まあ、まあ大体私の人生ハプニングだらけなんですけどね。そうなんですか、はいはい、そのあたりももっと掘り下げてもよかったなと思ったんですけれども、はい、あと、そうですね、うん、もっともっと敦子さんのお話が聞きたい方は、はい、ラジオのパーソナリティもやっていらっしゃいますので、そうです、はいはい、そちらのご紹介をさせていただきたいと思います。ですね、はい、毎週火曜日、夜8時からですね、ラジオカロス札幌さんの方で、今ちょうど写真が出ておりますが、この3人で、はい、ラジオをやっております、はい、お一人の方は、たぬき工事で呉服店を営んでおられる方で、ケンさん、で、はい、ケンさんと、はい、あともう一人、さっきメッセージいただきましたけど、はい、お料理のアーティストをされているりょうさんと、で私とで、3人でグダグダな放送を毎週楽しいですよね、はい、しております。ぜひ、機会があればお聞きください。でまたユーストリームの方も、はい、私たちも同時配信しておりますので、はいはい、今日はちょっとりえさんに合わせてお上品な感じでね私も合わせたんですけれども私たちの放送は本当に、はい、まあ、グダグダなんでちょっと違う私がまた出てくると思います。その魅力もねぜひ皆さんに聞いていただいて、はいはい、なんか楽しいお話いろいろといえいえありがとうございました、はい、汗びっしょりです。本当ですか、はいはい、今日は、癒し空間よもぎ屋代表の小澤敦子さんがゲストでした。敦子さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。それでは番組からは CM です。ビューティープランナーの恵子がお届けします。チャイムビューティーのコーナーの時間です。チャイムビューティー第1回目の放送になりますが、
どういうコーナーかと言いますと、ビューティーというだけに、皆様に綺麗をお届けしていきたいと思います。例えばですね、まあ、女性の方は好きな方多いと思うんですけども、コスメのことだったり、私ですね、あのサロンの方でヘアメイクの方を担当してますので、ヘアメイクのことだったり、綺麗になれる場所、食べ物、そういった情報をですね集めて皆さんに今後お届けしていきたいと思います。はい、チャイムビューティーですね、記念すべき第1回目にお届けする情報なんですけども、札幌でゴッドハンドとして有名なエステシャン、松坂美沙さんが出されました、こちらですね、はい、ちょっとダイエット、ダイエット本になります。松坂美沙さんといえば、前々回ですね、第15回目の放送でゲストで来ていただきました素敵な女性、松坂美沙さんのなんですけども、その方のダイエット本になります。で、私ですね、今回ダイエットについてちょっと簡単に調べました。で、統計なんですけども、今現在ダイエットをしている、もしくはダイエット経験があるという方が女性全体の約7割を占めているようです。でですね、その中で成功した方、まああまりね結果出なかったっていう方がいらっしゃるかと思うんですけども、まあ、どちらにせよあれですね、ダイエットって続けていくのが難しいというのがよく耳にします。で、そういった方にね、こういうちょっとダイエット、この本すごいおすすめなんですが、この中身ですね、どういったことが載ってるかっていうと、簡単に習慣にできる動作だったり、心がけだったり、タイトル通りのちょっとの積み重ねでできてしまうダイエットの本になってます。で、今回特別2つ皆様に紹介させていただきたいんですけれども、こちら、私この本を手にしてからですね、いろいろこの中のことを実践してます。で、今実践してるんですけども、こちら、椅子には浅く腰掛けるということで、まあ、椅子に浅く腰掛けると腹筋背筋使うので、まあ、引き締まりますよね。ダイエット効果にもつながるのかなということで、ダイエットになります。そして、まあ、ダイエット以外にも、まあ、だらっと座るよりはピシッと背筋を伸ばして座った方が綺麗にも見えますよね。まあ、綺麗にもつながるということですね。で、2つ目、はい、私これ見てすごい大事だなと思ったんですけども、合言葉を唱える。で、合言葉ですね、絶対綺麗になってやるっていうことなんですけども、はい、電車の中、本の方ではですね、電車の中や歩いている途中、合言葉を唱えましょう。心の中でいいですよ、合言葉は絶対綺麗になってやるっていうことです。こちらね、毎日こうやって絶対綺麗になってやるっていうと唱えていくと、女性ってどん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 綺麗になっていけるんじゃないかなと思います。で、この本にもあるんですけども、この本、痩せるためだけじゃなくて生活美人にもなれそうな、お肌にも心にも良いことがたくさん書かれてますということで、本当ちょっとのことがびっちり詰まってる素敵な本になっております。で、こちらですね、1500円で札幌サウンドのホームページでも買うことができます。で、美容室 R628 の方でも置いてますので、気になる方お買い求めください。本当すごい素敵な本です。そしてちょっと1500円って言ったら高いかなと思われる方いらっしゃるかと思うんですけども、本当にちょっとちょっとのことが載ってるんですけど、これ全部できたら本当にダイエット成功できるかなとは思います。で、こちら私初めて耳にしたんですけども、この本、水に強く破れにくい石の紙ストーンペーパー、皆さん知ってますかね、とストーンペーパーできてるので破れにくいんですって、水に強いんで。で、お風呂、入浴中でも読めちゃいますよという優れものになってますので、気になる方お買い求めください。はいはい、チャイムビューティー第1回目、こちらちょっとダイエットをお届けしましたが、いかがでしたでしょうか。はい、また来月ですね、皆様に綺麗をお届けしていきたいと思います。はい、さよなら。
はい、続きましてはドーライブのコーナーになります。北海道のミュージシャンを応援するライブのコーナーとなっています。今日は素敵なゲストをお迎えしております。アンソン・ドゥ・ラ・リュミエールのお二人です。どうぞお入りください。突然お呼び立てしましてこんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。津村さん、お久しぶりです。お久しぶりですね。そうですね、あの津村さんといえば本当に初期のね、そうですね、ゲストとして出ていただいた思い出がありますけれども、今日はお二人で来ていただきました。はい、はい、新しいあのユニットを組んでの、ご活躍ということだったので、今のユニットについてご紹介、自己紹介していただけますか。はい、はい、アンソン・ドゥ・ラ・ルミエールで、佐藤芳恵さんの、フルート、クリスタルフルート、オカリナと、はい、僕の、パーカッションを、はい、ベースにしたデュオですね。はい、はい、ちょうど2年前に結成して、結構年に1回くらいのペースでライブをしてたんですけど、はい、結構試行錯誤の繰り返しで、編成が編成のだけに、はい、それで、ちょっと試しに曲を作ってみようかっていう話をしていて、はい、今まではその時まではカバーだったんですけど、自分たちの曲を作って、それで、実験してみようということで、はい、でその流れでちょっと今回ミニアルバムを、はい、作ることになりまして、はい、そうですね、こちらになるんですけど、はい、ちょうど先月9月22日に、はい、リリースしたトレイスというアルバムは、うちらの全部オリジナル曲3曲収録してる感じですね。はい、素敵ですね。はい、今日もこの中からもちろん演奏していただいてっていう感じですよね。はい、そうですか。今日何曲ぐらいのご予定ですか。今日はこちら3曲入ってるやつすべてと、あとプラス1曲を、はいはい、演奏予定です。はい、あのお二人の馴れ初めはというか、あの別に目音ではないんですが、あの、ね、出だしというかスタートの経緯とかってちょっとお話してもらってもいいですか。はい、スタートはですね、私がちょっとあのちょっと変わったガラスの笛、あの横笛をやってまして、はい、それ の, あのライブをぜひ見たいという声があって、はい、たんですけども、はい、なかなかその、音程が他の楽器と合わないわがまま娘なんですよ。娘なんですね。娘ですねそれで、それで何の楽器だったら合うかなと思った時に、パーカッションって頭に浮かんだんですよね。降りてきたんですね。降りてきましたね。今日降りてくる人ばっかりですね、なんかねさっきのゲストも降りてきた言ってましたけど、ね、そうですか。で降りてきた。降りてきて、はい、以前ちょっとお話ししてて面白いあのパーカッショニストだなと思ってて、はい、常松くんにちょっとあのお話持ってったら、はい、ぜひあの楽しそうだからやりたいということで、であの1回目やったんですけど、はい、それでなんかもっと、うん、あの楽しいそのユニットができそうだよねっていう話になって、はいはい、結成したのが始まりですね。それが2年ぐらい前。そうですね。そうですか。あのこのお名前なんですが、私あんまり発音が良くなかったかもしれないんですけど、学生時代フランス語を習ってたことがあるにもかかわらず、わかりますもう一回言ってもらってもいいですかなんか、アンソン・ドゥ・ラ・ルミエールって、はい、あ、まあ、これ日本語っぽいんですけど、多分あのルミエールの最後の R のところは、はい、鼻に抜かす、知ってます、 やってみますか。はい、やってみて。アンソン・ドゥ・ラ・ルミエールってなるんですよこんなところでちょっと発揮しちゃったいや、あの学生の時2年間フランス語習ってたんです。でも喋れないの。ボンジュールとボンソワーしか喋れないのでも H の発音は分かります。うん、 R か、 RH ですね。うん、分かります。まあつまらないあれですけれどもで、これは、意味はどういう意味になりますか。意味はですね、はい、損っていうのが、はい、音という単語ですね。はい、あ
のソノールとかソノリテとかって、はい、いろいろ音楽用語にあるんですけど、はい、それの、もともとの単語だと思います、はい、でルミエールっていうのが光っていう意味で、はいはい、アンソン・ダ・ドゥラ・ルミエールで、はい、光の音っていう光の音、素敵ですよね、 なんかこう目に見えるもの耳から聞こえるものっていうかなんかもう聞いただけで、なんて素敵なんだろうって、素敵な名前なんですけど覚えられないですアンソン・ドゥラ・ルミエールですね。どうですか常松さん的にはこれ、ライブ見に来てくれたお客さんがつけてくれた名前で、あ、そうなんですか、そうなんですよ、一般公募したとか、そんな感じでしたよね。ライブの時にこうアンケートみたいにこう書いてもらって、特にそうなんですよ、グループ名をつけずにライブを1回目やったんで、その流れで、そしたらフランス語が来たっていう感じですね。そういうイメージを持ったんでしょうね。そうみたいですね、揃えてましたね。うん、そうですか、なるほど、素敵です。今日はまたね、皆さんに楽しんでいただける演奏をお願いしたいと思うんですが、はい、もう情報的に何か例えばライブだったり他に情報とかご紹介はありますか？来週、10月28日日曜日に、はい、エルム楽器月サムセンターっていうところで、はい、ロビーコンサートがあります、はい、2時からですね、入場無料になってますので、はい、ぜひ、いろんな方に見ていただきたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。さあそれでは、下の方でご準備をお願いいたします。はい、よろしくお願いします。はい、楽しみにしてます。はい、ありがとうございます。お気をつけて。アンソン・デュラ・ルミエールです。本日はどうぞよろしくお願いします。まずはトゥモローという曲を聴、いてください。
ありがとうございました。Tomorrow という曲でした。これは、佐藤義恵さんの作曲ということなんですけど、ちょっと軽く曲の紹介でもしましょうか。はい。ちょっとトークがあまり得意ではないんですけども、毎回言ってることなんですけど、この曲は、私 の、 あの作曲の仕方っていうのは、まずあのメロディ、あの笛でいろいろフレーズを吹いているうちに、あのこのフレーズがいいなと思った時にこう書き留めといて、それからあのその全体のイメージがあのできるんですけども、この曲はやっぱりあの昨年の3月11日 の、 あの東北の大震災 の、 あの時に受けた、あの私もいろいろあれで結構あの体調を崩しまして、皆さん多分そうだと思うんですけども、自分には何かもう生きてても何もできないっていう、あの無力感みたいなのにこう苛まれた時期があって、その時 の、 あの感じた音に似ているなということで、でも生きてれば必ず明日が訪れて、そういう明日は希望のある明日であってほしいという願いを込めた曲です。はい、ということで、あ、クリスタルフルートの説明をせよと。だいぶ全国的にマイナーな楽器だったんですけども、ネットの影響でかなり知られてきたと思うんですけども、これガラスの、ガラスでできた横笛ですね。指の穴が6つしかなく、あと、歌口があって、全部で7つの穴しかない、あのすごく素朴な横笛です。で、見た目はすごくガラスなので、あの若い女性にはかなり人気ある楽器だと思うんですけど、結構あの音程が少し取りづらいのがあのネックなんですけども、それを逆手にとって、あの音の揺らぎみたいなものが表現できると思う楽器です。で、いろいろあのそうですね、一番長いので、これは泥管の、フルートで、泥管、泥調、泥フルート、クリスタルフルート、あ、いっぱい噛みますね今日ね。それで、中間のこれは、G クリスタルフルートですね。で、もう一本、もうちょっとちっちゃいやつ、これが、D のクリスタルピッコロっていうものです。あともう一本あるんですが、今日はその C クリスタルピッコロっていうのがあるんですけども、その曲がないので、持ってきておりません。こんな感じでしょうか。はい、じゃあその説明を受けた上で、次もね、クリスタルフルートを使う曲なので、そちらの曲行ってみましょうか。雨上がりという曲です。聴いてください。
はい、雨上がりという曲でした。これも吉田さんが作ったので、また吉田さんが説明していただければと。はい散々任すって言ってましたからね。でもちょっとやっぱり MC を、でもちょっとやっぱり曲紹介はちょっとお願いしたいと。私が話すとちょっとテンポがとろいので時間食っちゃうんじゃないかなと思って大丈夫ですね。で、雨上がりという曲は、まあ単純にこの曲は本当に短い時間でできたんですけども、今年はちょっとこう あの大雨警報とか多かったと思うんですけども、ここの雨上がりの雨はにわか雨みたいな、その通り雨みたいな、あの突然やってきた雨ですね。その雨がこうパタッと止んだ時にいそいそとこうあの行動を起こさなくちゃっていう、その忙しさみたいなのを、表現してみました。はい、ということで次はあの常松くんの曲ですね。ちょっとあのライブやって CD こあの購入してくれた方から結構あの人気の一番人気の曲です。はい素敵だって言って買って、そうなんですよ。でちょっとその、説明をじゃあバトンタッチします。足音っていうのはあの、まあ、そのまんまなんですけど、なんて言うんでしょうね、足音っていうのは結構一定のようであって一定じゃない感じの、でも、あまりそういうの気にならないっていうような、感じのイメージだとは思うんですけど、まあ、深く考えればそういうイメージだと思うんですけど、今回この曲はフルートが入るテーマのところを変拍子をちょっと使ってるんですけど、でもちょっと、変拍子っぽくないアプローチの、メロディーリズム構成を、作ってみて、そういう足音的なところを表現、してみました。はい、で、まあ、今回はちょっと一貫して、僕は一つのセットを使ってるんですけど、手前にある二つの和太鼓と、それに合うサウンドの、足の大太鼓、まあ、ベースドラムって一般的には言うんですが、それと、シンバルと、よくインドなんかでは、左足とかにつけて、踊り手さんたちとかが踊ったりするガングルっていうのを使って、今回は演奏してるんですけど、まあ、今回この太鼓感っていうのが足音では一番出てるのかなっていう風な感じもあるので、そういうところちょっと着目して聴いていただければと思います。はい、じゃあ足音っていう曲です。はい、
はい、足音という曲でした。はい、次の曲で最後なんですけど、今やった1曲目から、3曲目ですねは、こちらの、すいません、ミニアルバムのトレイスっていうタイトルなんですけど、まあ何でしょう、辿った跡とかっていう意味でしたよね。道しるべみたいな、形跡みたいな、そんな感じの意味も込めた、結構その3曲がつながってるようなね、曲のコンセプトのミニアルバムになっています。うちらのライブ、またはどっちかが出演しているライブか、ちょうどうちらのウェブサイトですね、で、メールでの販売もしています。で、まあそれは僕のウェブサイト、吉田さんのウェブサイトからもリンクで飛ぶことができるので、800円ですねになってるので、ぜひ、チェックしていただければという感じですかね。それで、ちょっと、もう一つ説明なんですけど、ちょうどこちらの3曲は、この札幌サウンドさんの、PA ですかね、担当しているメリフラウズさんが、レコーディングで、関わっているという感じですね。もうなんて言うんでしょうね、総園にあるレコーディングスタジオから、レコーディングから始まりで、ミックスに、ミックスを経過して、で、マスタリングという、音圧を調整する、作業に、行くという感じの全工程をね、メリフラウズサウンドの、スタッフで、やったという感じでね、なっております。ちょうど、まあ、なんでしょうね、レーベルっていうんですかね、そういうところもちょっと、メリフラウズが管轄していて仕切っておりますので、これをね、見てるね大広君は喜んでるんじゃないかというふうに思うんですけど、はい、まあ、誰だっていう話になりますが、はい。という感じで、アルバムの、宣伝になるんですが、最後の曲ですね、最後の曲は、春の奏でっていう曲になりまして、僕が書いた曲なんですけど、まあ、春をイメージしてっていう感じで書いた、曲になります。一回も春頃に演奏してない、曲になるんですが、本当にイメージでっていうような感じの、はい、曲になりますが、この10月真っ只中に、やって、最後終わりたいと思います。はい、じゃあ春の奏でを演奏します。はい。
ありがとうございました、アンソン・デュラルミエールでした。ありがとうございます。お二人ともとても素敵な演奏ありがとうございました。なんかこう秋の夜長にね、心にこう染み入るような演奏で、ソーシャルストリームの方にもメッセージを頂戴しておりまして、すごくいい曲ですねって、ドライブの時に聴きたくなりますっていうメッセージを藤川さんからいただいておりました。それからお二人の CD どこで買えるんですかって詳しく教えてほしいんですけれどもっていうことだったんですが、アンソン・デュラルミエールの、すいません大事なところ買いましたけど、ウェブサイトで、この番組にリンクとかって貼れますかね。どうやらこの番組でも、URL リンク貼ってくれるそうなので、そこからアクセスすれば、そうですね、簡単に、はい、手に入りますので、はい、という感じですね。はい、はい、ありがとうございました。それでは番組はエンディングになります。はい、はい、10月の放送これにて終了になりますけれども、札幌サウンドストリーム TV は毎月第3土曜日夜8時から、生放送でお送りしている番組です。次回の放送は11月の17日になります。ぜひまたご一緒してください。今日も皆様ご視聴いただき本当にありがとうございました。寒くなってまいりましたので風邪ひかないようにお気をつけください。はい、それではありがとうございました。さようなら。